おはようございます。本日もお出かけしますね。昼に家を出まして四日市へ、四日市祭りを見に来ました。ついでに市内を走っていた近鉄の急線を取ってみました。現在はその線路はありません。理由は後ほど紹介しますね。駅の改札を出まして近鉄四日市に来ました。ご存知と思いますが、三重県は近鉄王国。駅を見れば規模の凄さを感じますね。そんな四日市ですが、昭和31年までは違う場所を走っていました。近鉄四日市駅の手前からふれあいモールの道路に沿ってカーブを曲がり、諏訪一番商店街へと列車は進んでいました。商店街を進むとかつての主要駅諏訪駅がありました。諏訪駅はもともと湯の山線の前身会社が伸ばしていた路線でした。伊勢電気鉄道と合併し、その後後に近鉄となる会社と合併することになり、昭和31年に現在のルートに切り替わりました。パチンコホームランのあたりがかつて諏訪駅があったあたりです。このあたりは旧東海道の道、旧街道と旧線は交差していました。旧線は国道1号線を渡りまして JR 四日市駅方面へ進みます。旧線は市役所の真裏を進みます。急線は問題がありまして、現在のルートになりました。近鉄四日市駅、JR 四日市駅、それぞれに急カーブができてしまい、大型の車両は曲がれない。カーブで車両が接触する、諏訪駅が狭すぎるなど、さまざまな理由で高速化の障害となり、現在の路線に切り替わったようです。急線を進みます。善光寺、急線の JR 四日市駅側の急カーブの近くにあるお寺善光寺まで来ると、もう少しで JR 四日市駅。善光寺カーブと言われた急カーブはこの辺りです。ハローワークの敷地内を通り JR 四日市駅へと線路が伸びていました。白い建物はハローワークです。交番の近くあたりに急線の四日市駅が存在していたようです。 JR 四日市駅の跨線橋にある不自然な空間は急線の跡だそうです。 JR 四日市駅から先の急線は関西本線と並走して近鉄と交差するあたりで現在の路線とつながっていたようです。急線歩きのゴール地点 JR 四日市駅へと進みます。JR 四日市駅に到着。ここへ来ると近鉄との輸送規模の違いを実感します。四日市駅の中へ入りました。昔レストランがありましたね。食べてみたかった。四日市駅の改札通り名古屋駅の快速に乗りました。以上、四日市市内近鉄急線探訪でした。急線のルートを散策しつつ歩きましたが楽しいですね。最後まで見ていただきありがとうございました。他の動画もお楽しみに。みえっこ223チャンネル見てくださりありがとうございました。